Kaya minasan degende. Бабушкам бар жоқ па? Бабушкам 90-ға шықты. Деп бүгін малиновый варенье алып келдім. Кішкене ташып алсам, қарап қалған апашкам жей албайды да. Қиналады да. Шындасар ба? Тоннами нельзя таскать дегенде. Так. Помощница келген ғой деймін. Может, не свашка либо?おばあちゃんおはよう。いいですか？元気よ。あ、こんにちは。お誕生日おめでとう。すごいね。お誕生日おめでとう。いやー、何を過ごしてこれはジャムよ。前のジャム食べた？まだ美味しさんじゃ。いや、綺麗な色。これは木いちご。はいはい。木いちごのジャム。ありがとう。いやちょっとおばあちゃんにわざわざ。あ、これ自転車に乗ってるからちょっとついちゃった。いや、綺麗。木いちご綺麗やな。これスプーンは？スプーンが欲しい。おばあちゃんに。ここにあるわ。どこにある？家族みたいな。ね。ここにある。あった。そこサパートさん。悪いけどな。それんなったから。あ、これ？あ、直す。多分これと思う。これかな？これがダメになった。修理せなあかんない。そうそう。電球変えなあかんない。電球変えなあかんない。お、ほうじ茶。あ、あれや。そうです。ああ、久しぶりや。思い出した。おじちゃん見て思い出した。元気ですか？元気ですよ。うん。お茶まだあるよ。まあないけど、向こうにプレゼントしちゃったから。あ、そうか。元気ですか？元気にやってます。よかった。おばあちゃんなの。おばあちゃん。いつもお世話になってるね。そうね。すごい。また俺行ってよかったよな。わざわざ持ってきたんですか？もうさいつも持ってきてる。持ち帰り。一本？いやあかん。そんな言わんと。あかん。おばあちゃんの言うこと聞かへんだな。ね、これ持ったもんね。いやまだあるから持ってくるから。まあ、いただきます。これ美味しいよ結構。ありがとうございます。ありがとう。これもうよかった日本持って帰り。いや一個でいい。あかん。ともちゃん。一個でいい。よかった。おばあちゃん食べて。わざわざ。お名前は？岩井。あ、岩井さん。はい。岩井さんもちょっとスプーンあるかな、おばあちゃん。あったスプーン。これ国から持ってきたからな。キルギスから。キルギスからこれを持ってきた。そうよ、これを作って。うん。妻二人で。いただきます。もっと。どうぞ。違う味？違う味。木いちごのこういうのは初めて食べた。嘘？ペルラ少し。ね、木いちごなんでね。もう。いやもう一個。岩井さんもう一個お願いします。もう一個で口つけたし。大丈夫。大丈夫。これはどこで木いちご食べるの？木いちごは食べへんもんね。そうよ。美味しいでしょ？ありがとうございます。また持ってく。岩井さん。そこになんか入れ物ないか。ですかお茶を。ちゅうか、まあそれは毎年変わらん、今年もちゃんとできてるけども、もうこうやってほうじ茶でも買うて家で出して飲まはる人はまだほうじ茶はまだいはんねんけども、こういう普通のお茶。普通のお茶？急須で入れる、急須で入れるのは全然ダメ。もうね、島田おばちゃんとかそこそこ年いった人しかもう飲まない。若い人はもうみんなペットボトルのね、買うて
これが問題チャイチペアルでピッパルビッテトゥルクンだからこれはでも今年暑かったでしょ。それで変わったでしょ味が。そうやけどもうほらお茶は刈り取るのがもう新芽出る時期。そうやし暑くなる前だし。わかりました。そうやしそういう意味では暑さは大丈夫です。ここにちょっと入れてあげて。これに入れる？半分？半分入れてあげて。おい、よし、半分。はい、よいしょ。半分でいいや。まだ大丈夫、大丈夫。ないな。ある。ね、やさきちゃん。はい。お砂糖とな、あれだけしか使ってないんで。これね。で、これ、奥さんとな。これはパンとかな。パンとか玉田さんのその地元で作らはった。そうそう、山の4000、高さが4000メーターだから、これ作って、わざわざおばあちゃんに、あと知ってる人に、みんなにプレゼントして。嫁さんに説明せんかな。キルギスの山。キルギスの山。そうそう、4000メートルのこれ、わざわざ持ってきたから。ありがとうございます。ありがとうございます。Бабушка, yaxshi amana senkin, do'stiga чай саткан. Так, ладно, бабушка, мен сөйлешейін, сіздер осы дальше. Продолжайте смотреть дегенде. Ичиго. Кичиго? クランベリー？キイチゴ。キイチゴや。食べたことある？キイチゴのジャムなんか売ってないな。日本には売ってないな。売ってないよ。ガム、ほら、アセロラみたいな感じ。もう本物味よ、これ。山いちごか。これ、そうそう。程よい甘さやわ。甘みが。美味しい。でも一品食べた。これは生で。一品食べたらもったいないからいや食べたい。これは生で取って、砂糖と混ぜて、それだけ。何にもしてない。うわ、自然な。自然な。デリシャス。そうそう。おばあちゃん何してるの？おばあちゃんですよ。ご飯食べて。豆腐。豆腐、いや、食べない。今から息子のあれ。またおやば。これ、美味しそう、これな。レーコン。レーコンだ、これ。豆とレーコンと豆腐。レンコン。いや、食べない。サパパさんもうな、息子。なんでやな。いや、ガソリン入れたから、車に。そんなんさ、奥さんに、もう私のマダム息子を取らないでって言われるよ。ほんで、サファーさんそこであなたが愛するのは僕でしょって言わなあかん。